くさんの毎日をここで過ごしてきたね。何度笑って何度泣いて何度風邪をひいて、ハマチくんがお兄ちゃんになりました。筋トレ器具が邪魔なので破棄しました。サンコンチャンネルに新しいキャラクターが増えました。さよなら僕たちの保育園、僕たちと遊んだ庭、桜の花びら降る頃がランドセルの一年生。皆様お久しぶりです、冒頭でもお伝えしましたように、サンコンチャンネルに新しいキャラクター増えました。性別はレディースです。レディースで大将ありがとう。なんだ、すいません、ちょっとゲップさしますんで。したそれ、それしゃくりやん。10月1日にマイベイビーがね、自宅に帰ってきました。で、まあ夜泣きはね、予想してたんですけど、もうこいつです、こいつ。もうハマチが本当に赤ちゃんになれなくて、もう赤ちゃんが泣けばハマチが泣くという夜泣きの本当もうパレード。まあ、ハマチもずーっとね一人っ子だったんで、自分以外の存在に慣れてないんですね。で、大将がもう赤ちゃんをずーっと世話するので、もうハマチがすねてすねて、もう大将が赤ちゃんに何かやってると、もうハマチが後ろでクーンクーンピューピューイって言うてるんですよ。本当に名前はミノリと名付けました。どういう子に育ってほしいかなって、まあ、考えた時に、やはりね、一番出てくるのはもう優しい人で、他人への思いやりがある人に育ってほしいっていうのが一番の願いで、このミノルっていう漢字をこの世界中の人の幸せと捉えまして、世界中の人が幸せになることを祈って行動する他者への愛ですね。もうマザーテレサのような女性にね育ってほしいという思いを込めて、実ることを祈ると。で、実りと。顔は参考にやな、これは。あらら、モテへんなお前。え、女の子は父親にいた方が幸せになるってよく言うんで。ね、笑ってる、ほら。正直に生きろ、他人に優しく生きろ、自分に厳しく生きろ、心を鍛えろ、体も鍛えろ。分かった、お前ならできるな、俺の子や、お前ならできるな、みのり。ちょ、みのり、ちょっとみんなに挨拶して、ちゃんと、みのりちゃんと挨拶して。お父さんのファンたちやからな。お父さんのファンにちょっと挨拶して、ちゃんといつもお世話してるからな。みのり、これがお父さんの仕事やな。うん、そっかそっかそっか。うん、だからお前もこれからちゃんとチャンネル登録者が増えるようにお前ちょっと頑張れよ。オッケー。うん、そうそうそう。ああ、そうか、よかよかった。返事、返事、いい返事。うん。漏れてるで、みのりちゃん。